レストラン空っぽのポケットをまっさぐって忘れた人からたどり着く予約は一つもありません森の小さなレストラン個性だらけのランチ時氷がバタバタ笑ってるチュルチュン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 チュルチュンチュンチュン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 チュルチュンチュンチュルチュンチュンチュルチュンチュンチュンチュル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 チュンチュ
ไตรลง ที่จับเธออยู่ มาโยมอ่ะเจ็ดจับกันไปเฮ้ยอันนี้ข้างในที่ข้างอาเซตอานะ